簡単にしとこうかなと思って。本当ですか。はい。なんかお車ってディーラーさんとかで、はい。コーティングとかしてます？初めはしてたと思うんですけど、あとはもうやってないですね。本当ですか。はい。はい。車屋さんにいた時もあったんで、僕、売るのも買うのももうベテランっていうか、もうプロですね。こんな感じで、コーティングかけて、こうタッカンでやりますよって、水はけ良くなって、汚れがつきにくくなりますよっていう先生なんですよ。雨が降ったら汚れも落ちてくるんで。そう。なんで、一応、それをついでにしてもらってるんですけど、それが2000円になってて、しかもボックスティッシュが3個プレゼントっていうね。僕、毎回ボックスティッシュもらってめっちゃ安くて、それ売っちゃっていいですか？アメリカ行ったらいいですか？でもお金になる。なんででも多分ね、年末主人が来てて、料金がいくら2000円、900円ぐらいすったかな。多分ね、これと、なんかこれやってると、そうだから、そうなんや、よかった。ラッキーっていう感じですね。で、あと、奥様の方で、あれ、アプリ使ってますよ。これに振り込んで、洗車の割引入ってるとしてるんで、ちょっと確認ありがとうございます。わかりました。ありがとうございます。すいません、寒い中。いえいえ、ありがとうございます。